でね、ここはしっとりとバリー・マニローっていう人が80年代にあのコバカバナの後かな後ぐらいにあの自分の好きなジャズアルバムを作りたいということでパラダイスカフェ、2時 AM か午前2時これを自分の書き下ろしで全曲ジャズアルバムジャズの曲を作りましたけどもこの曲もね本当はサックスはジェリー・マリガンっていう人がねあのバリトンサックスとか入れるんですけど
今日はね、あのピアノの岡部先生がバリトンサックスの部分を弾いてもらいますけどね。じゃあパラダイスか。